様こんにちは。私花市都屋の高橋と申します。今日は世代別のコーディネートということで皆様にご紹介させていただきます。まずお着物の方なんですが、こちらの方のグレーのお着物は染めのお着物になります。で、色使いは少しグレー地に白い柄が入っておりまして、モノトーンのお色合いで染め上がったお着物になります。無地感覚で着られるお着物なので年代を問わずしてお召しになられます。帯も金蘭のフォーマル帯からおしょうれ織場で幅広く合わせられる特徴がございます。今回は3世代ということで、帯はすべて黒のベースにしております。帯の柄を変えることによって世代別にちょっと違った感じのコーディネートでお見せしようと思っております。こちらの方は20代から30代のお若い方に来ていただけたらと思ってコーディネートいたしました。帯の方は織の名古屋帯になります。黒地にローズピンクと濃いコバルトブルーの織り込み柄になります。ランダムな線柄が入っておりまして、柄合いも遊び感覚の線柄になりまして、大変個性的な柄使いだと思います。で、帯揚げの方はお着物のグレー地より少し濃い、お着物の帯の中に一色入ってますコバルトブルーのはっきりした帯揚げを使いました。で、帯締めの方も同じ系統なんですが、少し色をトーンを抑えた優しい感じでまとめてみました。こちらの方はやはり同じお着物なんですが、黒地にサラサ風の花柄のこちらの帯は袋帯になります。柄の中に少しずつよく見るとわかるんですが、紫やグリーンと少しお色を施してございます。大変落ち着いた中にも上品なおしゃれ感のある帯でございます。40代50代の方にはちょっとおしゃれ感のある帯で楽しんでいただけたらと思ってコーディネートいたしました。帯揚げの方はちょっと光沢のあるグレーのリンズ系の帯揚げを当てます。で、帯締めの方は帯の中にもうっすら入ってるんですが、あえてこうモスグリーンと白の入った帯締めで少しこう明るさと優しさを出しました。60代、70代、お着物を着て一番お着物に親しまれる年齢だと思います。で、こちらもやはり袋帯になります。やはり黒地に濃い黄土色とベージュのこっくりとした赤みのある色合いのちょっとモダンな柄合いの袋帯でございます。全体にグレーでちょっと落ち着いてますので、帯揚げの方は卵色というか黄色系のやはりリンズ系の帯揚げを持ってまいりました。で、帯締めの方は同じ、クリーム色系とも使わないで、この帯の中に入っている黄土色より明るめの赤系の帯締めでまとめてみました。大変ちょっと明るくなるかなという感じがいたします。今日は無地感覚でお召しいただけるモノトーンの着物、年代的には幅広く着られる帯ですが、帯の柄によっていろいろおしゃれ感を出してお召しいただけるコーディネートをしたつもりでおります。皆様のこれからお着物を着る中でのご参考になればと思っております。ありがとうございます。